時間にすると600時間ってことは何日分だよね。そうなんですよ。でそれはなんか自分が有意義に使ってる時間という意識じゃないじゃないですか。で風呂もそうだよね。風呂、飯で、そうするとこのうちの3分の2はそういう時間なんですよ。つまり20年はそういうごく当たり前にやっていること、会社に行ってきます、帰ります、そうでしょ。っていうことは80歳まで生きて本当の自分の時間、大切な自分の時間何ですか。10年しかないです。10年、これが俺が言ってる人生の時間なんです。